大丈夫だってパパもおる。入らんで。ね、叩くのはおかしい。取って入らんでペチンはおかしいよね。パパのお尻なんですよ。こうやってね、置いとってもらえるんじゃなくて、だってこう作れんの。あれよ、ゆうさん、もう入るよ。